悪魔執事と黒い猫を続きからやっていきたいと思います。前回の続きでテリーを勧誘したんですけども、見事に断られましたね。まあテリーの心境を考えれば、そりゃいきなり悪魔執事になってくれっつって軽返事でオッケーなんて話になるわけないよな。まあ早速第6話、恐怖と向き合うからやっていきましょう。かなり落ち込んでるもんね。恐怖と向き合う。なぜだテリー。すみません。ハウレスさん、すみません。でも俺はあなたが言うほど強くありません。俺は弱い。大事な仲間一人すら救えず、目の前で消される仲間をただ見てることしかできなかった。俺、仲間が天使に捕まった時、絶対に助ける、見捨てられるかって息巻いていましたけど、心の底では怖かったんです。このまま戦っても殺される、死にたくないって、ずっとそんな言葉が頭をよぎって、だから知能天使に引きかかれなかった。マジか、テリーもそうやって怯えてたんか。俺は戦うことから逃げたんですよ。こんな弱い俺が天使と戦えると思いますか、テディさん。ああ思える。どうして。ふん。あの場で気にかからなかったのは勝てないと本能で分かったからだろう。仲間が捕まり、決して冷静ではいられない状況で、お前は相手との力の差を見極め、無謀な戦いを避けた。そうだな。それは強い兵士の証だ。ハウレスさん。俺も悪魔執事になったばかりの頃は、天使と戦うのが怖かった。え？ハウレスさんも？ああ。誰だって死ぬのは怖い。俺も昔、自分はいつ死んでもいいと思っていたが、いざ天使を前にすると手が震えた。その時実感したよ。俺は死にたくないんだなって。まあそれから長い年月が経って、今では普通の天使相手じゃあまり恐怖を感じなくなったが、慣れちゃったんだね。ああ。それは自分に実力がついたからだと思う。だが二人目の知能天使が現れた時、あの時は久しぶりに恐怖を覚えた。たった一人ですらあれだけ苦戦しているのにまだいるのかって。普段毅然とした態度で弱音を吐かないハウレス、そんな彼が恐怖を覚えていたなんて。それはそうだ、悪魔執事だって人間、命を失うのは怖いに決まってる。俺は少し胸が苦しくなった。ハウレスさんも怖いと感じるんですね。ああ。当たり前だろ。生きてるんだから。テリーさんは顔を下に向け黙り込んだ。その表情は暗いままだが、全てを諦めていたさっきと比べて、少し迷いがあるようにも覚えた。立ち向かってほしいな、テリーには。テリー、まだ自分は悪魔執事になれるほど強くないと思うか？それは。なら、これでお前に素質があると証明してやる。そう言うとハウレスは剣を抜いた。おっとっと、男の戦い？ハウレス？主様。危ないですから、少し下がっていてください。え？ハウレスさん？俺と戦え、テリー。あ、いきなり戦うって言われても。早く剣を抜くんだ。ハウレスが真剣な表情に変わる。一瞬にして、あたりに張り詰めた空気が流れた。わかりました。手加減はしない。ああ。お前も本気で来い、テリー。はい。おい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 、どうなっちゃうのこの流れ。あ、クローズ、これあれだ、押さないといけない。
第7話決意。二人は剣を構えてお互いを見つめている。テリーそんな強いんかな、ハウレスに勝っちゃうんかな。ハウレスは真剣な表情のまま。しかしテリーさんはというと、どこか不安そうな自信のない顔をしていた。よし行くぞテリー。その言葉が合図となり、ハウレスはテリーに向かって走り出した。早い。はっ、おおおお、お、テリーの武器かっこいいな、なんか。重たい。おい。手加減はしないと言ったはずだ。本気で来ないとすぐに終わるぞ。ハウレスの剣に押され、テリーは今にも体勢を崩しそうだ。するとハウレスは剣を握る手に力を入れ、そのままテリーを後ろに吹き飛ばした。くは、強い。こんなに重たい剣は初めてだ。なんだ、お前の鍛えてきた剣はそんなものか。副隊長まで登り詰めてきたんだろう。ん？それともなんだ、今の部隊はその程度の力で副隊長になれるのか。さすが元隊員だから厳しいな、ハウレス。明らかにハウレスはテリーさんを挑発している。きっとどうにか本気を出させようと彼の気持ちが切り替わるスイッチを探しているのだろう。俺はハウレスを信じ、見守ることにした。ああ。さあ、立て、テリー。それからしばらくしてずっと切り合ってるのか。おいおいおい、もう。もう10回以上は倒されているだろうか。テリーさんはハウレスの力に圧倒されていた。しかし、それでも彼は立ち上がった。徐々に、彼の目が真剣な目に変わっているような気がする。やっといい目になってきた。根性はあるみたいだな。今度は、俺から行きます。ん？おお！ああ、男らしくなってきたよ。いい立ち筋だ。やっと本気が出てきたか。だが、お前はまだまだこんなものじゃないだろう。もう切り合う切り合う。くはおい。テリー、お前は何のために兵士を志した？え？どうして兵士になろうと思ったんだ？答えろ。俺は。どうして、どうしてだよ兄貴。なんで俺をかばったりしたんだよ。あ、これがテリーのもう一個の辛い過去か。俺が死ねばよかったのに。許せない。兄貴を殺した天使を、いつか絶対に殺してやる。俺は、天使に恨みがあったんか。俺は天使に復讐するために兵士になりました。天使に殺された兄の仇を討つために。ハウレスさん、なんだ、俺本気で行きますから。その瞬間テリーの目が変わった。そのあまりの変わりように俺は思わず息を呑んだ。ハウレスが押されてる。まだこんなに力が残っていたのか。これがテリーの本気。ああ、まだ荒削りだが悪くない。俺は天使たちが憎い。俺の大事な家族を二度も奪った。絶対に仇を取る。天使も知能天使も一人残らず俺が倒してやる。ああ。数分後。ああ、倒れた。まあやっぱさすがはハウレスか。息切れもしてなさそうだな。お前の負けだテリー。くそ、本気で戦ったのに手も足も出ないなんて。いい剣だったぞテリー。よし立てるか。ほら手を貸すから。ありがとうございます。
さっきは悪かったな。挑発するようなことを言って。すまない。気を悪くさせてしまったのなら謝る。あ、いえ、ちゃんと分かっていますから。ハウレスさんは俺の目を覚まさせようとしてくださったんですよね。ふむ。少し強引だったかもしれないが、そんなことはありません。おかげで自分のやらなければならないことを思い出しました。主様。あ、はい。覚悟決めた？俺をあなたの元で戦わせてください。それってつまり？俺は悪魔執事になります。こっからの試練が一体どういうものかだよな。俺もそれはまだ分かってないかんな、詳しくは。第8話、秘密の契約。何何？その日の夜、俺とハウレスとテリーさんの3人は屋敷へと戻ってきた。ふむ。もうすっかり暗くなってしまいましたね。そうだね。ベリアンさんたち相当心配しているでしょうね。確かに、そうかな。確かに。ん？緊張しているのか？少しだけ。ベリアンさんたちとは話したこともあるだろう。心配しなくても大丈夫だ。ここにいるみんなはお前の味方だ。歓迎してくれるよ。温かく迎えてくれるよ。ハウレスさん。よし。それじゃあ中に入ろう。玄関。扉を開けるとムーが階段にお座りして待っていた。かわいすぎんそれ。うわっ。あ、主様が帰ってきました。ただいまムー。主様。かわいいんだが。するとムーがすごい勢いで飛びついてきた。すかさず抱っこで受け止める。おっと。ずっと帰ってこないし、僕心配したんですよ。ごめんね、心配かけて。ムー。こらムー、執事が主様に抱きつくなんて言語道断だぞ。まあ可愛いからよしってことで。すみません。主様に会えて嬉しくなってしまって。まったく。え、あれ、そこにいるのは。どうも。テディさん、無事だったんですね。お帰りなさいませ、主様。ただいま、ベリアン。ハウレス君。ハウレス君もお帰り。すみません、遅くなり心配をおかけしました。すみません。いやいや、ハウレス君が一緒だから心配はしていなかったよ。まあ大活躍だったよ、ハウレス。天使の警報も鳴らなかったし。うん。きっとテリー君を見つけて彼に寄り添ってあげているんだろうなって思ってたから。寄り添えていたかは微妙ですが。あの、テリーさん。あ、はい。まずは無事で何よりです。本当に辛かったですね。心中お察しします。ありがとうございます。お心遣いありがとうございます。でももう大丈夫です。はい。ハウレスさんのおかげで見失っていた自分を取り戻せました。ベリアンさん、俺を悪魔執事の一員に加えていただけませんか？テリー。そうですね。今テリーって言っちゃったね。さんつけ忘れたわ。ベリアンが急に慣れ慣れしくなっちゃった。そうですね。私たちとしてはとても嬉しい提案ですが。ですが。でも本当にいいのですか？悪魔執事になるということは命を落とすリスクだけではなく、もう二度と普通の人生は歩めないという大きな代償を支払うことになります。はい、すべてハウレスさんから聞きました。俺は、それでも俺は悪魔執事になりたいです。悪魔執事になって俺の大事な人たちを奪った天使を一人残らず倒します。覚悟はできているのですね。はい、わかりました。ではこれからよろしくお願いしますね、テリー・ブラウンさん。
はい、よろしくお願いします。やったー、ムー大喜び。新しい羊さんが増えますね、主様。そうだね、ムーちゃん。まだ喜ぶのは早いよ。あー、そっか、試練があるのか。これから彼に待っているのは悪魔との契約。悪魔との契約は命がけだって話をしたでしょ。そうでした。契約って具体的に何をするの？それはその瞬間、ルカスとハウレスは罰が悪そうな顔をした。何をするの一体。聞いちゃダメだった？主様。いえ、そういうわけではありません。何、ただ契約に関しての話は誰にも話してはならないという決まりがあるのです。何、そんなことある？決まり、初めて聞いたんですけど。はい。ただそうですね、契約の間私は数日間屋敷を留守にすることになりますし、ベリアもいなくなる。最低限の説明はしておかなければ失礼に当たりますね。悪魔との契約はこの屋敷では行いません。ここでやる？そこに協力してくださる方がいるのです。協力してくれる人、ここではない、別の場所。何一体。申し訳ありません。お話できるのはここまでです。どうかご容赦ください。なんかあの魔女の人怪しくね。なんか結構ちょこちょこ魔女の人出てきたりしたじゃん。その人関係あるんじゃねえか。この情報は安易に教えてしまうと身の危険が及ぶかもしれませんから。そんなやばいの？主様の安全を守るためにもお伝えは控えさせてください。マジか。わかった。テリーさん、悪魔との契約はまた後日行います。まだ他にも悪魔羊として仲間にお迎えしたい方がいらっしゃいますので、やんか。その方たちの返事を待ってから契約を進めていきましょう。わかりました。それではどうしましょう。What? どうかな。屋敷に慣れてもらうためにもここで暮らしてもらうのはどうかな。ここには医者もいるしわざわざ病院に戻る必要はないんじゃない。そうですね。テリーさんもそれでいいですか？皆さんがいいのであれば。いいんですか、主様。こっちは歓迎だから俺に聞く必要ないよ。もちろん。ありがとうございます。病院の方には今から私が伝えてくるよ。ルカスさん、よろしくお願いします。では。それじゃあとりあえずテリーは2階の羊室で休んでもらうことにしますね。そうですね、ハウレス君とは少し打ち解けているみたいですし、2階の羊室で過ごすのがいいかもしれません。ハーレスさんと同じ部屋。お、なんか嬉しそうだぞ。ホモの香りがするな。そういえばテディは強い剣士が好きなんだろ。意味深。2階の執事室にはボスキもいるぞ。ボスキさんまで。もう贅沢だな。ハーレスさんにボスキさん、執事さんたちの中でトップクラスに強い剣士が2人も。待てバスティンもいるぞ。そんな人たちと一緒の部屋で過ごせるなんて。やった。こんなラッキーなことあっていいんですか、ハウレスさん。ハウレスさん、ボスキさんにもいろいろお話を伺えますかね。ボスキはあまり他人を信用しないからな。話しかけてもあまりいい反応は得られないと思うぞ。そうだ、どうした。とりあえず焼き菓子を渡せば少しは話を聞いてくれるはずだ。単純。焼き菓子ですか？お菓子好きだからね。お菓子っていうか甘いもの大好きだからね。俺が買ってきた焼き菓子が厨房に隠してあるから、後で一緒に持っていこう。はい。ありがとうございます。お菓子隠してたんだ。
食べられないように隠してた、まあ、勝手にカバン開けて食うようなやつだからな、やつは。そしてしばらくの間、テリーさんは2階の執事室で暮らすことになった。ああ、そうだ、クローズだ。エンターキーでは進まないんだった。ああ、もうなんかあれだね。すごい仲いい雰囲気になってきた。第9話返事を待つ。デビルズパレス2階。俺たちは一度厨房に行き、ハウレスの隠していたお菓子を持って2階の廊下を歩いていた。ハウレスさん、こういう焼き菓子がお好きなんですね。ああ。まあな。そうだな。よく街で買ってくるんだ。バナナマフィンのクリームのせが好物。うまそう。でもシュウヤンバナナ苦手。そうなんですね、主様。ハウレスさんのことをよくご存知なんですね。まあずっと一緒にいるからね。俺は主だからね。ありがとうございます。俺の好物まで覚えててくださりありがとうございます、主様。主様は本当に私たちのことを大切に考えてくださっていますよね。こんなに優しくて素敵な主様は世界中を探してもシュウヤン様しかいません。いやもういいね、褒めてくれるね、まったくありがとう。そうですね。照れるからやめて。照れてるよシュウヤン。皆さんすごく素敵なご関係なんですね。はい。さあ着きました。ここが2階の執事室です。ええ、もう着いたんですか。まだ心の準備が。ノックとかした方がいいですか。テリーさん緊張してるだろうね。ふむ。何をそんなに緊張しているんだ。うそれは緊張するに決まってますよ。だって憧れのハウレスさんが生活しているお部屋ですし、それにボスキさんまで住んでいらっしゃるんですよね。ああ。うわ、いきなりすっぽんぽんで出てきましたけども。俺がなんだって。ボスキさん、すっぽんぽんだよ。で、なんで上半身裸なんですか。はあ、風呂上がりだからに決まってるだろ。ボディを見せつけに来ている。ん？っていうか、なんでお前がいるんだ。それはボスキ君。その話の前に、主様の前でそんな格好はいけませんよ。的確な意見。そうは言われてもサウナに入った後は暑くて服を着てらんないんですよ。はあ。言い訳をする前にまず早く服を着て主様に謝れ。はあ。なんでお前に指図されなきゃならないんだハウレス。おいおいおい、早速勃発しそうだぞ喧嘩が。仲良くしてくれ。つーか主様はもう何ヶ月もここで過ごしてるんだ。俺の上羅くらいもう見慣れて、見すぎて慣れてるだろ。うん。なあ主様。まあそこでね、シュウヤンがもしかしたらね、男じゃなくて恋する乙女のような実況者だったら、キャーって言うけども、まあさすがシュウヤンは男だからね、うん、まあってなっちゃうよね。おいおい、ボスキ、主様を困らせるんじゃない。まったく。もしかしたら俺に見せつけたい系の人なのかもしれないしな。いいから早く部屋に入って服を着ろ。ボスキ君、お願いします。はあ、わかりましたよベリアンさん。以上だ。はあ、ボスキさんは相変わらずですね。悪いなテリー、あいつは普段から少しだらしないんだ。すごい、さすがボスキさん、よく鍛えられていますね。もうあの状況でしっかり体をチェックしている。思うの素質あるか。あのバランスのいい筋肉を見ただけでボスキさんが強い理由がわかります。ほう、わからめるな。ほう。うん。どんな鍛え方をしているのかアドバイスをもらいたい。うん。おいテリー。あ、ああすみません、ちょっと夢中になってしまって。俺、強い剣士を前にするといろいろ知りたくなっちゃうんです。まあしょうがないよな、強い剣士を前にするといろいろ知りたくなっちゃう気持ち、わかるよ。うん。いや、わかんねえわ。強くなるために何か吸収できるところはないかって、つい夢中になってしまって。はい。テリーさんは
強い剣士のことになると目が輝いてますね。ん？そうかな。やっぱりテリーは剣士オタクだ。だね。まあ男だからね。男ってやっぱ剣とかさ、刀とかさ、憧れちゃうよね。うん。ほらよ、ちゃんと着替えたぞ。よし。それじゃあテリー入ってくれ。失礼します。デビルズパレス2階羊室。ここが羊の皆さんのお部屋ですか？おや、アモン君とフェネス君はいらっしゃらないんですね。アモンは俺と入れ替わりで風呂に行って、フェネスは多分書庫で読書に夢中になってるんじゃないか。ふん、そうなのか。おい、っていうかなんでここに偵察隊の副隊長がいるんだ？ああ、テリーはこれから俺たちの仲間になることになった。ん？仲間？悪魔羊になるってことか？はい。悪魔羊を増やすって話はさっきルカスから聞いたが、こんなに早く決まるとはな。テリーの実力は相当なものだ。きっと俺らの力になってくれる。なるほどな。まあお前がそう言うならそうなんだろう。だがテリー、お前は本当に悪魔羊になって大丈夫なのか？え、何か心配なことでもあるんですか？まあボスキーはボスキーなりに、やっぱ普通の なんて言うんだろう、人の人生を終えられなくなるっていうのを心配してるのかもな。あとしかもこの体になっちゃったしな、ボスキーは悪魔羊になって。うん。こいつはグロバナー家直属の兵士だろ。まだ偵察隊の隊長にも話は通してねえだろうし。確かに。勝手に決めて何も文句は言われねえのか。それは確かにごもっともすぎる。それはおそらく大丈夫だと思います。俺実は副隊長の席から外れることが決まっているんです。そうなの？なんで急に？何があったの？一番の理由はハウレスさんが天使との共謀の疑いをかけられ捕まっているとき、幽閉されている場所を皆さんに明かしたからですね。ああ、まあ、確かに普通に罪だよな、やってること。機密情報の漏洩は重大な規則違反ですから。グーの音も出ねえよな。ああ、まあ確かにそうだなってなっちゃうよね。それにもともと今回の件で兵士は辞めるつもりだったので。はい。グロバナー家の部隊には俺の居場所はもうありません。だから大丈夫ですよ。なるほどな。ですが一つ問題があるとすれば。問題？なんだなんだ。貴族の皆さんは俺のことを信用しないでしょうね。市場を挟み明かしてはならない情報を外に漏らした。俺はそういう人間だと貴族の皆さんはそう思っているはず。それは何も言い返せねえ。大丈夫です。失った信用は取り戻せばいいんですよ。はい。おい。おいテリー。え？はい。さっきからずっと気になっていたんだが。なあ。その手に持っている焼き菓子はなんだ？お菓子のことばっか気にしてる。なんでそんなに大事そうに持っている？これは、その、ハウ。お耳打ち耳打ち。ここでハウレスが持ってきたっていうとはダメだからね。テリーが持ってきたっていうことで好感度を上げていくわけだよ。お。テリーが土産を持ってきてくれたんだ。今日からしばらく、この部屋で世話になるからって。そうだな。どれどれ。なかなか美味しそうな菓子じゃねえか。嬉しそう。俺が買ってきたことにしていいんですか？あのお菓子はハウレスさんのじゃん。ああ。いいんだ。その方が早くボスキーとも打ち解けられる。で、テリーはいつまでこの部屋で過ごすんだ？それは。はい。とりあえずは他の羊候補の方がどうなるか決まるまでですね。他の羊候補？それは。それってあと何人増えるか決まってるんですか？一人じゃないか？もし他に出てきたら俺びっくりしちゃうぜ。
実は僕もそのことがずっと気になっていたんですよね。俺もずっと思ってた。あと二人？え？ヤンとあと誰？あと二人を予定しています。え？ちなみに一人にはすでに声をかけていて、返事を待っている状況ですね。うん？返事を待っている？そうですね。誰？ハウレス君とボスキ君はお会いしたことがありますよ。ハウレスとボスキ？ただ、主様とムーちゃんはまだお会いしたことはありませんね。え、誰本当に？最近はお忙しいのか、ここ数年は屋敷にいらしていませんから。ふむ。俺とボスキは知っていて、ここ数年は屋敷に来ていない？あ、もしかして。誰？ああ。あの人か。本当に誰？そうか、もうあれから5年経つのか。はい。ええ。どんな人なの？いや、本当にそう。彼の名前は？なんだこの和な感じ。寝てる。花丸？名前。名前のセンス。花丸。ね、花丸ってば。ほら、起きて。まさかここでまた新キャラ出てくると思わんかったよ。まだもう少し寝かせてくれよ。そう言って、今日ずっと寝てばっかじゃんか。もう夜だよ。俺たちお腹すいたんだけど。え？マジ？やっぱ。悪い。早いとこ飯にするか。もう夕食は自分で作ったよ。早く花丸も来てよね。今日が一緒にご飯を食べられる最後の日なんだから。最後？え？ああ、そういやそうか。わかった。すぐに行くから待っててくれ。あいつらも立派に成長したもんだな。もう俺がいなくても大丈夫か。明日になれば、あいつらはここを出ていく。子供の成長は嬉しいけど、やっぱり少し寂しいもんだね。さてと。おー！ちょっとタイプな感じのイケメン。それじゃあ、行くか。なんか和の感じだね。ヤンと被ってねキャラ。大丈夫？ヤンは中華な感じか。ちょっと違うのか。もっと。え、何あのイケメン。かっこよくね？結構好みな感じのイケメンじゃない？ちょっとサイコパシーな感じはしたけど、まあでもサイコパスキャラではないか。イケメンおっとりキャラ。うん、シュウヤンのジャンル分けの下手さ。はい。ということで、悪魔羊と黒い猫を一旦ここまでとさせていただきます。いやー、予想外。テディやんだけだと思ったら、まさかの花丸という新しい名前がちょっと面白いけどね。花丸くんって言うんだね。まあ、覚えやすいね。キャッチはいい感じだね。はい。それでは一旦終わります。シュウヤンでした。またね。